はい、これがね、マッチですね。まあ何もないかなっていう感じですけどね。はい、これは魚干してますね。魚、干し魚です。はい。これはスナックだね。あ、ガソリンも売ってるね。後で入れようか。はい、入れておきましょう。結構空になりましたね。まあまだエンジンかけてあれなんであれですけど、ほぼ空っぽに近い状態かな。ね、ストップアンドゴー、まあストップはしてないけど、ね、ストップアンドゴーね、ブレーキブレーキブレーキなんで、結構ね、燃費が悪かったですね。はい。橋の手前、ではもうブレーキだったんで、はい、ではないですね。まあ、ローカルの街ですのでね、まあ何もないかなと思います。はい、まあ外国人もね、いないでしょう。ね、はい、のんびりした街ですね。漁師町じゃないでしょうか。はい、ゴールデンタイガーなんだろう。なんだろうね。あ、ゲストハウスだ。ゲストハウスがあるんだね、ここにね。あ、でもローカルの人専用なんでしょうね。あれを取ってないんでしょう。なんだ、外国人用のライセンス、を取ってないんでしょうね。はい、まあここはねローカルの人しか来ないよね。これはココナッツだ。ココナッツをいっぱい積んでますね。いっぱい積んでます。はい、すごいねこれ。なんか作るんでしょうかね。こういう橋ちょっと危ないから取るのやめる。もう本当に漁師町ですよね。はい、これは何だろう、網かな。網というか、まあエビだね。エビだねこれね。エビちょっと取ってみましょうか。うん、そうですね、エビですね。干しエビ、干しエビを今天日干ししてるところですね。はい、あ、こっち側にも広がってるんですね。うん、まあ今がね、今からそのなんていうの、今寒気なんで、はい、これからまあ稼ぎ時ですよね。雨季はねもう稼ぎ時にはなりませんからね。もう干せないし、だいたいね。まあ海の状態がどうなのかわかんないんですけど、ね、漁に出れるのかね、わかりません。同期ですね。はい。まあね、こっちの方行っても何もないのかなって思いますね。あとで、あんまり行きすぎるとね、もうガソリンないんでね、帰ってこれなくなっちゃいますんで、行きませんけど、はい。で、これずっと向こう側行くと、なんだ、パセインです。明日、この道をずっと走っていくことになりますね。はい。これね、左とか右とか行くところはあんまりないんでね。どっかパゴダがあるっていうわけではないんでしょうね。そう、こういう道ばっかりだったんだよね。もうでっこぼこ、はい、でっこぼこの道。60キロで3時間かかりましたから。平均時速20キロか。おう、今ちょっと石ころを蹴ってしまいましたね。おう、いやね、天気がね非常にいいんですよ。非常にいいというか、地平線がねすごく良かったんですよね。なので今日もしかしたらね、サンセットがものすごく綺麗に撮れるかもしれませんね。ただね、まあ夕方になるとね、ああいう風に雲がねちょっと出てきちゃうんでね、なんとも言えないんですけど、パゴダあるやん。あったあった、でっかいのが。はい、ちょっと行ってみましょうか。ガソリン大丈夫です。あのぐらいなら全然問題ないですね。はい。
はね、パゴダがない町なんて多分ないと思うんで、はい、どっかしらにはあると思いますね。これで上に登っていけるのかな。結構急な坂っぽいな。パゴダというか大仏様というか、ちょっと行ってみましょうか。はい、結構急な、ダメだなこれ。はい、大仏様ですね。大仏様、はい、簡単に拝んでおきましょう。はい、簡単にね、拝んでおきました。上行ってみようか。あれ、これ誰かいんのかな。なんか自転車あるけど、あ、誰かいる。まあ行ってみましょうか。うん、もしかしたら景色がいいかもしれない。あ、おばあちゃんがいるね。あ、誰か寝てる。寝てますね。あ、竹割ってる、うん、あそこに家があるんだね、うん、誰か住んでるようには見えないか。見えないね。こっち側、あ、海の方は見えないですね。こっち側の山の方、畑じゃない、田んぼですね、はい、田んぼがずっと広がってます、うん、向こうに行っても何もなさそうかな。なさそうだな、うん、はい、あ、地面が熱いですね。ちょっとね、熱い。でも景色はいいですよね。うん、今ね、12時50分、1時、ぐらいかな。向こうの方ちょっと曇ってるな。もしかしたら雷雨来るかもしれませんね、これね。はい、でも、なんだ、サンセットの頃には晴れてもらいたいですよね。あと5時間ぐらいか。5時間、そうですね、ちょうど5時間ぐらいですかね。はい、はい、まあせっかくなんでね、もうちょっと行ってみましょうか。はい、まあ明日の朝通る道なんだけどね、まあまあいいでしょう。はい、帰ってもね、特に何もすることもないので本読むか海に入るかぐらいですね。はい、おお、すげえ穴がある。明日気をつけないといけないですよね。いやね、突然ね、こういう大きなね、穴ぼこが出てくるから本当に気をつけないといけないんですよね。夜はね、ちょっと危ないですよね、逆にね。逆にっていうか、もう、夜はね、これ真っ暗になっちゃいますから、街灯が全然ないですからね、はい。で、さっきね、スイス人の女性とね、メッセンジャーで、やり取りしまして、あ、ここなんですか。あれがあるんだ、レストランがね、うん、やり取りしまして、ブッキングドットコムのあのね、写真があるんですよ、これそのまんまなのみたいな感じでね、来ました。はい、そのまんまです。ビアウビーチハウスっていうところですね。 BEAU っていうところですね。あとビーチハウスっていうところですね。はい、全くその通りです。モバイル割引で12ドルっていうふうに書いてありましたね。1万8000円ちょっとです。はい、この辺も間違いあるんですね。さっきあそこにガソリンスタンドあったので、そこでちょっとガソリン入れていこうかなと思いますね。はい、
あね、外国人なんて珍しいでしょうから、あここにね、こうやってビデオカメラで撮ってるとね、お前は何者だって、何やってんだっていう感じですよね。はい。今ね、女の子がね、笑顔で返してくれましたよ。はい、ビデオで撮ってるとね、うん、後で寄ってみましょうか、ちょっとね。こうやってのんびり暮らすのもまあいいですよね。それも幸せの一つですよ、うん、って思う。でもまあ、あのね、仕事を一生懸命頑張って、暮らしていくというのもね、それもまあ一つの幸せですよね、うん、選べるといいよね。選べるといいんだけどね。そう、もうね、どっちが暮らしやすいかって言えば、まあ、わかん、まあ、ミャンマーだろうね。ね、だから、なんだ、みんながね、頑張らなくていい社会ですからね、ミャンマーはね、そのシステムがここにはあるから、仏教を通じて、みんなが幸せにね、安定的にね、暮らせるシステムがここにあるからね。そう、あ、これパゴダだ。ちょっと行ってみましょうか。街にはね、パゴダがいくら絶対ありますよね、うん、まあまあまあ、あとはね、モナストリーもあるしね。はい、はい、来ました、モナストリー。これモナストリーだね、うん、パゴダ。あ、そうね、モナストリーとパゴダ、うん、パゴダ一緒になってるね。誰っていう感じ、うん、女の子がいます。あとお坊さんがいます。ハロはい、仏塔もありますね。まあそんなに大きくないですけど、はい、町のパゴダなんで、でもまあ必要ですよね、こういうのはね、誰かが作ります。はい、ちょっとお参りしていきましょうか。はい、うん、よいしょ、はいはい、よっ、あ、膝が痛い。はい、本当に、ちっちゃいパゴダです。はい、でもミャンマーには必要なものなのでね。はい、さて戻りますか、ホステルに、ね、ちょっとお腹空いたな、あと何か食べるものがあったら食べたいなと思いますね。はい、ミンガラバはい、お参りしました。ハロー。車が来た。あのね、もうね、車幅いっぱいというわけじゃないけど、あの乗用車はね、すれ違いできませんね。子供が遊んでますね。はい、ね、傘さしてるね。ここにはなんかいっぱいあるね。
ちょっとなんか食べたいな。お菓子でいいんだよね。なんか軽くパンで、いいです。はい、そこまでね、がっつり食べようとは思いません。はい、なんでもいいですね。1日2食であれなんで、ただ2食だと完全にね、完全に2食だとお腹つくんで、はい、まあだいたいフルーツとかお菓子とかなんかそういうもの食べる感じかな。はい、あそこは何をやってるんでしょうか。これ、あ、これバス停だ、バス停リンガラバ。フフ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 フあ、なんかココナッツ、あ、飲んだんだ。ココナッツ、あ、ココナッツ割ってますね。あ、なって、あ、割って中のあれを身を食べるってことなんでしょうね。はい、バイバイ、タタ。割ってる。あ、いっぱい、割ってますね。あ、乾燥させてあれかな、ココナッツのなんだ、そのまあオイルは作らないよな、多分な。オイルは作らないと思うんですよね。あ、ココナッツオイルをね作ってるのを見たことがないですね。あ、ヤンマーで、はい。ただね、ココナッツオイル作って輸出できればね、かなりいい産業になると思うんだけどね。うん、ココナッツその辺いっぱいあるし、落ちてるし、はい、安いし。はい、まあ、1個、1000ちょっと、飲むとすればね、はい、飲むとすれば1000ちょっと。ガソリンを入れていこうかな。はい、はい、ガソリン入れようと思ったんですけど誰もいませんでした。はい、ミャンマースタイルですね。あ、これあれか、危ない橋かな。木でできた、あ、違うわ。あ、これはそれはもう一つ先ですね。まあいいです。売店でねペットボトルで売ってるので、それを買うことにします。はい、いいです。なんか雨降ってきそうですね。あっちは真っ暗ですね。うん、3時ぐらいかな。あ、雨降るのはなんだかんだね、まだ夕立があるんですよね。はい、日中のね、雨を止みました。あ、けれど止みましたというか、もう降らなくなりましたけど、なんだ、夕方からはね降るんでね、はい、気をつけてくださいね。はい、運よくパスできました。はい、さっきのパゴダのね迂回路がありましたからね。はい、山のね、スコールはね、そうですね、11月以降はねそんなに降らないと思います。はい、ほぼ降りません。まだちょっと雨季明けかけなのでね、雨降りますけど、完全にね、寒気に入るとスコールは降りません。はい、なので大丈夫です。はい、
今ディナーはって言ったらついてきてって言われたんですよね。なんだろう、あ、まあ、多分ねレストランをご紹介してくれるんじゃないのかな。なんかそこになんだ、シーフードレストランがあったような気がした、どっかに多分そこじゃないかなと予想してるんだけど、別にいいんだけどもうちょっと早く行こうよ雨降ってきちゃうんだけどなそれか、多分それの F って方は多分シーフードなんだろうな。あ、これ、あ、あ、ここね、あ、パッタイ、あ、オッケーオッケーオッケー、あ、あ、はい、ね、ここで食えとこういうことですね。多分ね、選択肢がないんだろうね、ここしかないんだろうね、多分ね、うん、まあいいでしょう。あと何時に閉まるのかな、ちょっと聞いとこうか。